アーティストの一発撮り The First Take にあのさんと生田リラさんがタッグで今夜登場。2人が声優を務める映画の主題歌ゼゼゼ絶対聖域を披露しました。絶対っていう存在が続いていけばいいなという気持ちを込めて作り歌いました。おはようございます。エンタメワイドです。ファッションイベントに登場した山里亮太さん、あのちゃん、藤田ニコルさんにインタビュー。あのちゃんのツッコミが炸裂しています。いや盛り上がってるよね、あのちゃん。盛り上がり、すごい人も入ってるんですけど、そうそうそう、誰一人山里を見てない。山里って呼んでるんですか？昔からの仲なので。長いんですよ結構、ね、どんな関係なんですか？まあ師匠と弟子ですよね。違います、これはすごい虚言で。虚言？虚言の知り合い。いややめてよね、これ特性1回殴られて、こっちリング端っこ来たらこれもう一回セコンで殴られるんだよ。3人がこの日登場したのは1万9000人が集結した楽天ガールズアワード。ニコルさんはデコルテが際立つデニムコーデでランウェイをウォーキング、山里さんとあのちゃんは MC を務めました。お二人には浅からぬ縁が。実は山里さん、あのちゃんの大ヒット曲「中多様性」のミュージックビデオに出演していたんです。オファーチキチキに頂いちゃって、そりゃ断れないやって、ね、オファーされたんですか？いやオファーというか、まあ、いろんな方に広まる MV っていう自信があって、そこに食いついてくるかなと思って誘いました。私はもう、ブルーギルなもんで来てくるんですよ、あの MV 新しいの出して。レギュラーの要素1個もないから。いや、ね、大事やなきゃレギュラーで出てくるみたいな。ダメダメ。今回3人に用意したのはガールズアワードにちなんだこんな企画。山ちゃん、あのニコルの〇〇アワード。まあ、そうでしたら、まずは山里さんからニコルさんに賞を授けてもらいます。ニコルはもうなんていうんだか、変わらないでしょうですよ。ずっとバラ考えてます。今すぐ答えたから。いや俺思ってたのニコルさ、今出てきたみたいな。実は結婚してんのよ。結婚って結構いろんなものが変わってくるこの世界にいると。それを全く変わることなく昔通りずっと面白いし、でショーで見せるときにはビッと見せて、でもそのままクオリティがずっと変わらないというか、もう上がり続けてる感じがこのショーの受賞理由です。変わらないでしょう、はい、嬉しいです。一方あのちゃんには、そうですね、鬼失礼やばいでしょうですね。鬼失礼やばいです。さっきもね、映画でね、すごい素敵な映画があって、はい、あ、じゃあ僕もこの映画見て心の選択したいと思いますって、もっともらしいこと言ってまとめたんですよ。そしたら、遅えよって言いやがって。今からじゃ落ちねえよって。いや、ほんと何万人も思ってることを代弁し、なるほど、代弁者だ。昔からね、あの本当にみんなが思ってることで笑いが起こるって言ったら、まあ、確かに笑いが起きてたんだ。いいツッコミだなになっちゃった。信頼しているからこそのあのちゃんのいじりなのかもしれません。それでは皆さん、ここからエンタメ検定です。リモコンの D ボタンを押してご参加ください。では問題です。あのちゃんに押され気味だった山里さんは、この後ニコルさんからもらった賞に大喜び。その賞とは、選択肢の青は安心でしょう、赤は赤メガネでしょう、緑はイケメンでしょう。共演者はみんな思っているかもしれません。平野さん、わかりますか？共演者ってことは、うん、今日の問題はこちらです。山里亮太さんが藤田ニコルさんから贈られた賞に大喜びしました。それは、選択肢は安心でしょう、赤メガネでしょう、イケメンでしょう。間もなく締め切りですよ。ではここで締め切りました。平野さん、どうしましょう？青の安心でしょう。はい、では正解です。メガネ。
確かに、ね、関係性薄すぎる人が無理やり喋る時の話だけどね。赤目が目が長いでしょ。赤目がでしょ。え？が答えかと思いきや山里さんが MC の時リラックスじゃないけど、あ、安心だなっていう、あ、安心でしょうもありますね。嬉しい、これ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 、ありがとう。して過ごせるっていう、全部面白くしてくれるから安心でしょう。少数派です。少数派じゃない。